都の熱波ラジオ12分でさよなら。皆さんサウってますか？このラジオはちょうど聞き終わったら12分、サウナの砂時計代わりになるラジオです。私たちもサウナからお届けしてます。お相手は放送作家の澤田さんです。よろしくお願いします。いや、なんかもう、今日の赤坂サウナもかなり気合入ってる温度ですね。今日仕上がってますよね。仕上がってる。もう今暑すぎてちょっと澤田さんの名前飛びそうになっちゃった。いや、そうなんです。ちょっとね、やっぱりどうしてもこう入ってからマイクこうね設置していただいたりとか、カメラの画角調整したりとかしてもらってるんで、もう皆さんは12分ぴったりなんですけど、プラスアディショナルタイムが先にね、そうですね、来てるんで、もうだって汗かいてますし。整ってますか、はい、とかサウってますかって言ってるけどね、私たちかなりも整い寸前みたいな時ありますよね。はいはい、しかも割とガチ温度でじゃないですか、下げれてなく。そうですね、だからかなりホットなトークでお届けできる。そうですね、もうカメラが耐えられる限界ギリギリの温度で、はい、一回落ちましたしね。落ちてる、はい、もうすごいね、頑張っていただいて、はい、ありがとうございます。そうなんですよ。12分ですからね。はい。最近新しくできたサウナに行ってきたんですよ。そう本当は10月13日にオープンしたばっかりの、鎌倉にオープンしたおなりサウナっていう。なんか鎌倉っぽい名前ですね。ねえ、そうですよね、下町っぽい。鎌倉駅西口から本当徒歩3分ぐらいの場所にある、すごい古民家の中を通っていくサウナなんですけど。それはパブリックですか？パブリックです。パブリックで、谷尻誠さん、建築家の谷尻誠さんが設計された、谷尻誠さんですね。ご存知ですよね。はい、知ってます。谷尻さんはサウナで、あ、そうなんですね。なるほど。設計されたサウナで、すごいね、外気浴が整いスペースがもうすごい広くて、屋上のデッキなんですけど、そこがドラえもんののび太が屋根の上でこの寝そべってるシーン見たことあります？ありますね。あれをこう作る時に思い浮かんだみたいで、あれをイメージして作った外気浴スペースなんですけど。古民家の屋上で屋根の上、屋上にはなってる、フラットにはなってないですか？屋上でフラットになってるデッキなんですよ。でもこう斜めってちょっとね、こうだんだんとはなってるんですけど、一応フラットですごい広くて、でこう寝そべるともう空しか見えない、周りの建物とか見えなくて空しか見えなくて、すごい集中して整えるスペースで。鎌倉の屋上ってなんかいいですね。いいですよね。それだけでもね、とってもいいし、サウナ室もすごい広くて30人くらい入れるぐらいで。30人？めちゃくちゃ広いですよね。広いですね。そうで、なんかこう左右にストーブがあって、それぞれこう違う蒸気が出てるんですよね。細かい蒸気だったり、ちょっとダイナミックな蒸気だったりで、真ん中にはこうかけ湯できる桶があって、サウナ室の中で自分にロウリュするヒューマンロウリュっていうのがあって、やったことあります？ないです。もうぜひ体験してほしい。ヒューマンロウリュ。そんなサウナ室なんてびしょびしょにしたら怒られてたじゃないですか。それを今もうバッシャーって浴びて、蒸気がすごい。それは経験したことないですね、僕。でやっぱちょっとまだまだサウナレベルが足りてないですね。なのでちょっとぜひお連れしたいっていうのが、そうだ、みんなで入れるいいきっかけかもしれないです。男女一緒に入れるので、水着着用。いいですね。すごい。放送作家さんは疲れてるだろうから、やっぱりそういう場所で整ってほしい。そうですね。こうしながらなんかいろいろこう思い浮かんでほしい。ちょっとね、頭すっきりさせて考えながら。すごい。見たことない。いや、知ってますね。やっぱりさすがですね。サウナオブザイヤー。いや、ありがとうございます。でもね、こう新しいサウナほんとどんどんできてて、ちょっとぜひ行ってほしいです。いや、行ってみたいです、そこは。でもね、鎌倉
みんなもこう街に愛されるサウナっはていうのがちょっとこうコンセプトで、い、すごいですね。でも駅近なんですもんね。駅近でコミュニティサウナ、まさかね鎌倉にそんなパブリックなサウナができるなんて、時代ですね。ちょっと行きましょうぜ。ぜひぜひ、はい、ちょっと皆さんで行きましょうか。はい、公開生収録やりましょう。あ、いいですね。本当ですか？俺も今適当に言いましたよ。絶対やりたいんですけど。30人いるんですよね。はい。だから28人ぐらいオーディエンスで。で、皆さんと不毛トークして。不毛トークして。まさにサウナトークやって。はい。いいですね。じゃあ行きますか。はい。サウナトーク行きますか。行きましょう。はい。では、行きます。サウナトーク。はい。じゃあ今回も3つから選んでいただいて。サウナのフリップ。はい。もうサウナ。はい、今日じゃあ中からいきます。はい。じゃん。はい。ロッカーナンバー31、屋敷さん。佐野さん、澤田さん、お疲れ様です。毎回全部聞いております。初めてのデートで行くなら焼肉オアファミレスどちらがいいですか？絶対焼肉でしょ。俺はでも焼肉ですか？あれたまに言うじゃないですか、女子の人が初めてで焼肉ってどういうことみたいな。あれはどういう意図なんですか？俺いまいちよく分かってないですけど。匂いですか？あ、匂いなのかな。初めてで焼肉デートはって言いません？女子の人。確かになんか聞いたこともあるけど、いやでも焼肉かファミレスだったら焼肉じゃないですか。いやまあ僕は男からしたらそうですよ。全然男は別に初めてでも焼肉、なんとも思わないですけど、ただやっぱり全男が女の人を初めてのデートで焼肉に誘っちゃいけないんだっていう脳みそはあると思います。そうだったんですか？はい、その理由は、ほとんどの男分かってないです。あ、そうなるとやっぱり気合い入れてこうね、ワンピースとか着たり汚れちゃいけない服着てるから匂いなのか。ニンニクチューするかもしれないからね。初めてのデートでね。初めてのデートでしたね。ちょっと気が早かった。なんだろう。でも言いますよ。なんかみんな聞きます。それは男はそう思ってると思います。全然もう大丈夫だと思います。言っちゃってください。逆にファミレスはなしなんですか？初めてのデートでファミレスってないですね。ないですか？なし。はっきり言ってなし。例えばじゃああれですよ、フォルクスとかどうですか？いやいや、もうフォルクスでもロイホでもなしです。どっちもダメよ。びっくりドンキーでもなしですか？もうビッグドンなんてなおさら。すいませんね、ビッグドン好きにすいません。美味しいですよ。いや、大体ね、4、5回目とかなってちょっともう今日なんかお互い時間も遅くて会う時間も遅くて遅くなっちゃう、どこも空いてないね、ファミレス行こっかみたいな、ファミレスでもこんな楽しく一緒についてきてくれる人なんだとか、そういうのあるじゃないですか。いきなりのデートでファミレスだとやっぱファミレスっていつも行ける場所だし、なんかね特別感もないから、デートってなるんだったらちょっと気合い入れてほしいなって思って。恋の力っていうドラマ知ってます？すいません、見てない。恋の力って堤真一さんと深津絵里さん。良さそう。で深津絵里さんが恋人との思い出を話すシーンで、もうファミレスにその大好きだった彼氏とはもう5時間でも6時間でも入れた、私はコーヒー18杯もおかわりしちゃった、それぐらい話尽きなかったみたいなエピソードあるんですけど、それどう思います？めちゃくちゃもうそれ運命ですね。なんか運命的。でもその2人は結ばれないですけどね。結ばれないんかい。結局堤さんと結ばれる。悲しい。それは谷原章介さんですかね。そう、ちょっと見てみますけど、いやまあそういうのもねちょっとなんかこう初々しくていいですけど、焼肉ってなるとなんか初めてのデートって緊張してるから、ちょっとこうなんか作業することがあった方が。いやそうですよね。わかります？めっちゃわかります。だから別にお好みとかでもいいですもんね。お好みでもいい。ちょっと余計臭い気がするんですけど、お好み？匂いが。いやお好みそんな匂いしないですよ。でもまあこう作業もんじゃとかねこうやったり、そうですよね。焼肉だとこうなんかどのくらいがいいみたいな、ちょっと、あと性格分かったりしますよね。そうですね。この人すげえいっぺんに焼くとか、グワーっていっちゃうとか、この人
タレ焼いた後塩を焼くんだとかあるあるある、はい、タレばっかしか頼まないなみたいなね、とかね。でそれ2人で行った時、これ初めてのデートっていう感じじゃないですか、今そうですね、タレしか頼まないなとおっしゃったじゃないですか、もう結構お任せすることもないですか？そこもリードした方がいいですか、男は。それとも何食べるって言って一緒に選んでどうしようか、これ塩にしようかタレにしようかの方じゃないですよね。これタレでいいでしょって気分打ちで来られると、なんかちょっと任せるけど言いづらくなるじゃないですか。塩とタレどっちがいいって、悩むね。じゃあこれはこのホルモンを塩にしてハラミはタレにする、みたいな、そうですよね。でもこれが初めてじゃなかったらまあ楽しかったきますよね。ああ、そうですね。これ誰にしようって、いや塩の方がいいよっていう言い合いがもうできる関係性だったら別にね。そうだし、そもそもこの屋敷さんは2択なんだな。焼肉かファミレスなんだ。どっちだろうね。まあ屋敷さんにアドバイスするとしたら、焼肉の方がいいです。焼肉がいいし、最初に自分の好きな焼肉があるんだけどっていうまずこの思いを伝えて、ちょっと匂いが気になるなら全然カジュアルで来てとかって一言あるといいかもしれない。なるほど。ちょっとケアをしてね。ケア大事ですよ。なるほど。ちょっとファミレス行くからカジュアルな格好で来てはダメなんですか？ちょっとね、もうだからダメだってファミレスはカジュアルでファミレスはダメなの。全然スウェットで来ていいよ。だから2軒目とかでファミレスじゃあびっくりするとかはありかもしれないけど、そうなるほど。何でもね、ちょっと恋のことなら何でもご相談ください。あ、すごいあっという間に12分ですね。はい、皆さんたくさんコメントお待ちしてます。それではさよなら。これは今日は水風呂が気持ちよくなりそうですね。